はい。これシロアリの義堂です。面白いね、トンネルみたいな。こんね中がねトンネルになってるんよ。で外これ、はい、土がひっついてるよ。はい、土がひっついてます。これで自分たちの体が乾かんようにしてる。で、はい、下からどっか水分があるところから水を。だから最初はね、これね、濡れたような濃い色やったはずなよね。今もう乾いてるよ。乾いてます。だけどもう中はおらんはず。おらんくなった後やと思うけど。よっぽどこの家が湿気取ったという証拠やね。